sunrise high over the trees. The breeze is whispering secrets to the dancing leaves. Footsteps tapping on the old wooden floor. Today feels like a gift I can't ignore. Got sunshine in my pocket, watch me shine real bright. Even the clouds can't shade this light. A tune in my head and my heart taking flight. Living this day like it's perfectly right.ちょっとなんか見た目悪すぎ。そんなに乗せちゃう？そんなにいらないよ。じゃあこっち少しにしとくよ。それでしょ。そうか。あ、そうけど。いや、カメ悪すぎる。もうちょっとしたら乗っければいい。これは難しいんですよ。大丈夫。汚いんだけど、ただただ汚い。ここでもいい。この中に写真。ちょっと待って。ちゃんとさ、ゴミ袋くらい持ってきてね。ここに出して一応洗ってきた。いけない？あ、あれ当たった。鍵。前なんだね。違う。あれだ。
兄だ。フライ返し。そんな手のけていいのかい。お母さんも。え？あ、これ？この手手のけ。でずっとね、洗浄時期カード持ってたんだけど、下から眺めるだけだと思ってたんです。そういうことが下からこう見るだけでね。ここは、ここまでね、で、巾着さんがなってくるので。食べたいだけ。大学の先生だね。これで半分。
か火じゃなしでもありそうな気がする。これの手はプロセス買ったんだけど私。でもこれいいよ。中国だったんですよ。またゴミ買いに。トマト買うな。あ、そっち取るのトマト切るの。いやーめんどくさい。みんな今かけてそう溢れるし。日いただきます。